君は君の旗を掲げ血の通った愛情を歌えStay love, stay liberal イエイということで、第2回は文化的リベラリズムと称して当然のようにロックの歴史から入るわけだけど、ちょっとめんどくさい事情を説明するんで、1960年以前のロックミュージックをロックンロール、1960年以降のロックミュージックをロックと分けさせてください。さて、ロックンロールの創始者は1950年代のアメリカ、リトル・リチャードやチャック・ベリー、そしてレイ・チャールズらを自らのラジオ番組レコードランデブーでロックンロールと叫びながら紹介した白人ディスクジョッキーのアラン・フリード、その人だね。まだ黒人差別が向上化していた当時のアメリカでリズム&ブルースを愛し黒人ミュージシャンを紹介するその姿勢はまさに生きる公民権運動だと言える。ロックンロールは彼のリベラルな音楽愛とともに世界に産声を上げたわけだ。さて、今度はアメリカからイギリスに話を移そう。イギリスにおける初期ロックンロールの信者たちはテディボーイと言われる貴族の服装を真似た保守系労働者階層の白人の若者たちでギャングに近い連中です。さて、イギリスのロックンロールの流行は1955年に映画「暴力教室」が流行ってのこと。この暴力教室の「ロック・アラウンド・ザ・クロック」というテーマソングを歌うのがビル・ヒール、白人のロックンロールミュージシャンだ。そしてその翌年1956年、ついにロックンロールキングエルビス・プレスリーがハートブレイクほどの世界中に大ヒットさせるという流れなんだな。おそらくだが、この流れがイギリスの不良たちにロックンロールは白人の音楽だというふうに見えたのではないか。その証拠にロックンロールを愛するテッズたちはノッテンヒルの暴動などで暇さえあれば黒人移民をリンチしているような輩です。どこがリベラルだよって話だよね。ところが1960年代、イギリスには文化的最盛期が訪れます。その名もスウィギン・ロンドン。ここからはロックンロールはロックとしてよりリベラルに進化します。なぜならこの辺りからブラックミュージックリスペクトが始まります。つまりモッズの登場。この文脈ではビートルズもストーンズもモッズということになりますが、大方事実と言えます。特にストーンズなんかデビュー当時の衣装を見ても彼らの学歴を見てもモッズ寄りなことは明白だね。そしてモッズに対抗するのがテッズがいつの間にか革ジャンにバイクというスタイルに変化をしたロッカーズという連中です。彼らは白人ロックンロールの愛好家でよく聴いていたのはアメリカでロックンロールブームが下火になって投影したジーン・ヴィンセント、エディ・コクラン、バディ・ホリーあたりです。つまりモッズとロッカーズの対立はリベラル対保守の構想です。ただ音楽評論家の多くはこいつらはそもそもバカだったのでイデオロギーなんて持っていなかったと言ってるわけだね。さて、また話をアメリカに戻します。1967年の夏、いろんなタイミングが重なって約10万人の若者がサンフランシスコのヘイト・アシュベリー周辺に集まります。この現象をサマー・オブ・ラブと言います。スコント・マッケンジーが歌った花のサンフランシスコに触発され、全く知らない他人同士が共同生活を始め、自由恋愛を謳歌します。もちろんこの若者たちは反戦かつ公民権運動の支持者たちです。そして地域コミュニティがこの流入する若者たちに支援を行ったため、この現象はたちまちカウンターカルチャーになります。まあそうなんだけど、当時のプロテストソングってフォークにしろポップにしろソウルにしろ、もはやそれ自体がフラワーロックムーブメントなわけで、反戦デモを鎮圧しに来た軍隊に憎しみには花を、恐怖には歌をつって花を銃口に突っ込んで抗議するんだぜ。これってめちゃめちゃロックじゃん。ロックでかつリベラルじゃん。ここにロックリベラリズムが結実したわけだ。
だがそれは2年程度しか持たなかった。1969年の8月といえば有名なウッドストックフェスティバルが開催されたわけです。40万人の来訪者、32組のアーティスト、もちろんトリを務めるは生ける公民権運動地味編という素人がニューヨークの片田舎で開催したロックフェスティバルのバイブルなわけですが、そのわずか4ヶ月後12月の6日、ローリングストーンズのアメリカツアー最終公演オルタモントフリーコンサートの最中に悲劇が起き、ロックは死にます。全ての元凶はこのコンサートを10日前に発表し、挙句会場が決まったのが2日前。ドキュメンタリー映画用の良い絵が撮れればそれでいいというストーンズ側のグダグダとエゴが最大の原因と言える。会場のあちこちでフラストレーションをためた観客たちがドラッグによる酩酊状態で暴徒化しており、それを即席で警備として雇ったヘルズエンジェルズ、バイカーギャングが棍棒で叩きのめして制圧するという阿鼻教官の地獄絵図と化していた。そしてよりによって黒人の青年を刺殺してしまうんだ。会場は暴力によって支配された挙句、公民権は黒人の刺殺という最悪の形で踏みにじられ、憎しみには花を、恐怖には歌をというスローガンはローリングストーンズとヘルズエンジェルズによって跡形もなく蹂躙された。このオルタモントの悲劇以降、ヒッピーフラワームーブメントは急速に力を失い、サマー・オブ・ラブやウッドストックで見出した若者たちの自立による平和という神話がヒッピーイコール麻薬と暴力とカルトという風に変化していくことになった。唯一の救いはこの時のローリングストーンズを撮ったドキュメンタリー映画「移民シェルター」ではきらびやかなステージ上のストーンズではなく、暴力とそれに怯える観客たちを中心にカメラが回されている。フッテージを見つめるミック・ジャガーの表情は完全に血の気が引き、うろたえた無力な青年そのものだった。もっともストーンズ側にも言い分があって、この年の夏のロンドンハイドパークで行われたフリーコンサートでは同じようにイギリス版ヘルズエンジェルズを警護として雇ったわけだが、彼らは礼儀正しく友好的で紅茶を飲みながら観客と談笑し、挙句ゴミまで拾って帰ったそうだ。この差は何だったんだろうか。ということで次回で含みを出せたまま今回はここまで。ではまた。